どうも大瀬あげばでございます。いつもありがとうございます。さあということで今日も早速やっていこうと思いますけども、このチャンネルでは1960年代70年代80年代90年代の音楽やアーティストを中心に、僕が誰からも頼まれてもないのに勝手に解説するといったチャンネルになっておりますので、ぜひお時間ある方は最後まで見ていただけますと幸いです。はい、ということで今回はですね、桜田淳子入門という形でですね、動画を撮っていこうかなというふうに思います。桜田淳子さんの、これまでの大まかなキャリアと、それからですね、初めて聞くよという方であったりとか、ほとんど聞いたことないよという方にね、向けてですね、おすすめの曲ベスト10、10曲をですね、入門編ということで、有名な楽曲10曲ですね、ご紹介しようかなと、思っております。この間ですね、山口百恵入門という形でですね、百恵さんのね、動画出させていただきましたけども、山口百恵さんと同様にですね、花の中3トリオなんていう風に言われましてですね、70年代からですね、80年代にかけて、活躍された、本当に黄金の、アイドルでございます。もう一人ね、あと森昌子さんがいますけどもね、入門はあと森昌子さん残すのみになってしまいましたけども、本当にね、桜田淳子さん、僕もですね、アイドルは結構ね、もちろん好きで、70年代とかのアイドルだと、やっぱ花の中3トリオは欠かせないわけですよね。その中で百恵ちゃんも僕は好きなんですけど、やっぱ桜田淳子さんのですね、どちらかというとこう百恵ちゃんとはまたカラーが違う、アイドルしてるような感じですよね。百恵ちゃんもね、最初はこうアイドルな感じ、早熟なアイドルって感じでこう売り出されてね、そこからこう徐々に強気な女性というか、そういったこうね、宇崎竜童さんなんかに作家が変わったことによって変遷してったみたいなね、流れありましたけども、桜田淳子さんはデビュー当初から割と結構このね、アイドルとしての結構王道な道というんですかね、いろんな人をこうメロメロにさせるような、そんな力があるんじゃないかなと思うんですよね。で、後ほど名曲、ご紹介しますけども、結構アイドルっぽいようなね、爽やかな楽曲もあれば、それだけじゃなくてね、結構こうね、ダークサイドというかね、ちょっとこう意味深な、歌詞とか、かっこいいロックンロールとか音楽みたいな、そういった部分なんかもね、楽しめるので、本当にこの桜田淳子さんの魅力っていうのは、いろんなバリエーション楽しめるっていうところがね、アイドルっていう部分がすごくこうね、根幹にはあるんですけども、様々なこうバリエーションが楽しめるっていうね、ところですよね。で、桜田淳子さん、僕結構ですね、普通にタイプですね。もちろん百恵ちゃんとか森昌子さんもそうだかもしれないし、それこそね、80年代に入って聖子ちゃん、明菜ちゃんいますけども、桜田淳子さんのなんていうんですかね、こうスタイルとかね、顔とかも素で含めて、で、そのなんか歌ってるこうなんか、表現力、そういうのもすごく僕好きでですね、桜田淳子さんは結構こうドラマとか映画なんかにもね、後半の方で出すことによってね、そういった役者の側面なんかもね、ありますけども、そういった意味でこう歌の中でのこう表現力とかね、演技力、そういったものも含めてね、素晴らしいなと思います。はい、ということで大まかなですね、キャリアの方ですね、ご紹介しようかなと思います。秋田県出身なんですね。東北地方出身というアーティスト、なかなか僕のこのチャンネルで出てこなくてね、嬉しい。僕も宮城県出身なんでね、勝手に親近感、よく言いますけどね、東北ってだけで勝手に親近感湧くみたいなね、秋田県出身、秋田美人なんて言いますからね、まさにという感じですよね。お父さんは普通のサラリーマンだったらしくてですね、おばにですね、東京に住んでた、方がいたらしくて、でその方がこうね、来るたびにこうなんか東京への憧れみたいな部分、そういうのがね、強くなってったらしいんですよね。で、その小さい、幼稚園とか小学生の頃からですね、もうそういったこうなんかアイドルとか、人前で何かを表現するってことがすごい好きでですね、中学2年生の頃にですね、スター誕生というんですね、本当に、百恵ちゃんしかり、森昌子さんしっかりですけども、この当時森昌子さんがグランプリに輝いてたらしいんですよね。なんか聞くとこによると、森昌子さんがね、初代のなんかね、なんかそのスタタンのなんかグランプリというか、森昌子さんがいなければスタタンなかったみたいなね、そういう時期なのかなと思うんですけども、後々花の中3トリオになっていく森昌子さんが、スター誕生でですね、グランプリに輝いた。それを見てですね、で同年代ということで、自分と同年代の人がこんだけ活躍してるっていうのにこう驚いて、自分もね、そういった世界に飛び込んでみたいということで、でそしたら秋田地区の方でですね、オーディションありますよなんていうね、お知らせがあってですね、それをもう親にも何も言わずに、もうハガキバッと送るということなんですね。ですね、中学2年生、14歳の頃ですよね、そのね、実際にスター誕生の、その秋田県で行われた、大会でですね、牧場由美さんの見知らぬ世界という楽曲、こちらを歌ってですね、史上最高得点というですね、結果を出すというわけですね。だからもうこの頃から才能もあった。ね、百恵ちゃんなんかもね、スタタンだったっけかな、なんかそれでね、牧場由美さんの確か回転木馬だったかな、歌って、やりましたけども、そういったこと、ところでもすごい共通点なんかがね、あります。そして後楽園ホールで行われた全国大会というか決勝みたいなところでもね、すごいこう審査員からめちゃくちゃ評価されてですね、そこからね、華やかな階段登っていくわけですけども、スター誕生のですね、
時に審査員をしていた中村大志さんという方がいるんですけども、その作曲家の方ですね、後々、この方も、楽曲提供なんかね、桜田淳子さんにしますけども、この方は当時ですね、まあ、本当にこんな天使みたいな子がいるのっていうねぐらいのまあ評価でですね、高評価、まあ、そういったところが、新しくて、まあ、本当に新鮮でキラキラしてたと、そんなこと言っておりますけども、それでですね、ホリプロに最初ね、所属するつもりだったんですけども、まあ、森昌子さんがホリプロに所属してるということで、サンミュージック、まあ、この事務所に入るわけですね。まあ、松田聖子さんなんかでもね有名ですけども、品川のですね中学に入りまして、そこでですね山口百恵さんがこう転入してくるっていうね、すごいな、どんな学校だみたいなね、桜田淳子と山口百恵がいる学校ね、もうね勉強とかどうでもよくなりますよね。そしてですね、1973年、天使も夢見るという楽曲、こちらでですね、デビューするわけでございます。まあこの楽曲もすごくいいんですけどもね、まあこの時から結構ね、もうキャスケットかぶったりなんかして、桜田淳子さんのこうトレードマークみたいな感じになってね、もう普通にこうアイドルとしてね、人気になっていくわけですよね。この、デビューがきっかけでですね、あの中3トリオという形でですね、まあ、70年代こうね、森昌子さん、山口百恵さん、桜田淳子さんという形で活躍していくわけでございます。そして3枚目のシングルの私の青い鳥、これがさっきね、コメント残してた中村大さんという方が、書いた楽曲なんですけども、クッククって歌ですね、後ほど紹介したいんですけども、これでですね第15回の日本レコード大賞の最優秀新人賞に輝くということでございます。この楽曲売れたわけですよね。これでですね、その同じ年に花物語という楽曲でオリコンチャートのベスト10入りを果たすということでございます。もうこれからね、どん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 ヒット曲出していくわけですよね。シングルではまあ累計600万枚を全て売り上げるという形でですね、いろんなこうランキングでですね、レコードの売り上げもそうなんですけども、それだけじゃなくてこうプロマイドの売り上げとか、いろんなものをこう売り上げでですね、そのなんか年間のなんか人気投票みたいなのでですね、女性歌手部門の1位を獲得するっていう、そんなこう会社のねランキングみたいな、そのなんか明星とか平凡とか、そういったこう会社のねなんかその雑誌のランキングみたいなののこう4冠を取るっていうことでね、その4冠を取ったのが美空ひばりさんと吉永小百合さんに続くっていうぐらいの、そんな規模感の素晴らしい結果を収めるという形で、まあ本当に70年代にはね、欠かせないアイドルでございます。はい。そしてですね、さっきも言いましたけども、まあ女優としての活躍っていうのもですね、75年の映画スプーン一杯の幸せというですねものからこう始まっていくわけですよね。まあ非常に女優としての、評価も高くてですね、僕が見たのはですね、あの石坂浩二さんのね、あの有名なあの金田一シリーズですよね、あの病院坂の首くくりの家というですね、こちらは僕見させていただきまして、最近ハマっててですね、横溝正史さんのあのねなんか金田一シリーズ非常にハマっててですね、それネットフリックスで見てね、桜田淳子さん出てましたけど、まあ圧巻の演技力っていう感じでしたよね。まあそこからですね、まあミュージカルなんかでもね、花開くようになったりとかしてですね、で1983年にですね、あの小倉圭さんのですね、あの眉月夜という楽曲、それを最後に歌手活動をやめるわけです。そして完全に女優になっていくという形でございます。はい。ということで、ここまでざっくりとしたですねキャリアというものをですねご紹介させていただきましたけども、ここからはですねおすすめの曲10曲、皆さんにご紹介したいなというふうに思います。まあそもそもですね、まあその桜田淳子さんの楽曲って結構まあいろんな作家の方、特に有名なのが中島みゆきさんとかね、書いてたりするんですけども、この時ですね、あの悪友さんがね結構作詞する、曲多くてですね、まあ悪友さんといえば本当に素晴らしい作詞家でございますけどもね、逆にこう山口百恵さんにね、まあその悪友さんはね、歌詞を一切書かないという、まあそういった、お話もあってですね、その代わりに、まあ代わりにっていうかね、もともと桜田淳子さんにね書いてたっていう背景があるけども、まあそのね、山口百恵さんの楽曲とかそういった世界観が違うっていうのも、その悪友さんの世界観とまた違った百恵ちゃんの世界観という部分でもまああるのかなというふうに思ってます。はい。ということで、まず1曲目、追いかけて横浜、こちらですね、めちゃくちゃ、大好きです。これこそ、まあ、まさに素晴らしいシンガーソングライターでございます中島みゆきさんが、担当したということで、まあ、横浜を舞台にしたような楽曲でございます。もうねすごい僕大好きでですね、それこそまあそのブルーライト横浜なんかありますけども、その横浜の名曲といえば、そういったこうブルーライト横浜のような横浜のこう社交場的な、まあ、盛り場的な、そういったこうレトロな雰囲気、それと同時に、まあ、横浜のちょっとこうおしゃれというかクラシックな イメージっていう、その雰囲気が漂うような楽曲で非常にね大好きなんです。でやっぱね中島みゆきさんだなって思うのが、まあ、メロディーとかね歌詞のこう入れ方、言葉のこうメロディーに当てはめ方とかね、歌い回しなんか、そういったところが非常にこう中島みゆきさんの雰囲気というかね、そういったものがね感じられるような楽曲かなというふうに思います。歌詞な
なんかもね、もう独特でね、なんかねすごい大好きなんですよね。この街を最後にあの人のことで、私に分かっていることは何一つなくなります。旅の終わりは横浜あたりため息町だと言いました。横浜似た街はどこかにそんなにありますか、なんていうね、まあ、横浜のこうなんか、ちょっとこう凛とした風格とか、横浜というものが醸し出す雰囲気なんかがぴったりの楽曲かなと思います。そして続いて黄色いリボン、これはねもう本当大好き。これは74年の6枚目のシングルでございます。大好き。これは森田浩一さんという方作曲で、悪友さん作詞でございます。それでですね紅白初出場したということでございまして、まあこれもねこうカントリーな感じというか、メルヘンチックな、まさにこれこそまあアイドル曲だろうというような感じの楽曲でございます。清純な感じ、そういったものが漂うようなね、まさにアイドルソングな感じで、管楽器のイントロなんかがね痺れるような楽曲になっているんじゃないかなというふうに思います。で続いて17の夏、これもねおすすめですね。これ75年に出された11枚目のシングルでございます。これもですね悪友さんが作詞で、森田浩一さん作曲でございます。非常にこの楽曲もまさにアイドルソングド直球という感じですよね。あの南沙織さんの17歳っていう楽曲をですね結構前に紹介した時に、この南沙織さんの17歳という楽曲からこのアイドルイコール17歳とかね、そういったこうなんかイメージというか、まあ、ものが定着したというお話をしたんですけども、まさにこの南沙織さんの17歳から引き継いでるような、そういった部分が僕にとってはね、なんかこうなんか同じではないんだけども全然違う曲なんだけども、なんか世界観とか、なんかこのイントロのメロディーなんかも似てんじゃねえかってこう思えるようなね、そういうまさにアイドルにぴったりの楽曲が、普通にこれもメロディーもね歌詞も最高なんですよね。やっぱこうギターの途中のこうね鳴ってるエフェクトですよね、あのゲロッゲロッみたいなね、ああいうのかっこよかったりするんですよね。歌詞もですねいいんですよ。特別に愛してよ、17の夏だからいじめるくらい激しく求めてみてよ、今はみんな大胆になっていい季節なの、裸の胸にイニシャル落書きしてよ、遠くへ行こうとあなたが言うから疑わないでついていくっていうね、ちょっとこれも、なんていうか早熟な感じというかね、なんか山口百恵さんの初期の楽曲の世界観というかね、ちょっとこう色気なんかも感じられるようなね、そういった、まさにアイドルの歌かなと思います。で続いて初めての出来事、これはね結構有名ですよね。桜田淳子さんの、これは74年の8枚目のシングルということでございます。これでですね一応オリコンチャート、まあ、1位獲得したということでございます。一応最大のヒットという形なんですよね。まあ、有名ですよね。これもまあ悪友さんと森田浩一さんでございますけども、歌詞もすごいいいですよね。大人びたふりをしてここまでついてきたが、張り裂けるときめきでめまいがしそうよ、好きよ好きだから怒れないあなたのことを、こんなこと言われてみたいなというふうに思いますけども、なんか歌い方とかもね非常になんかこう、まあその歌もすごいお上手なんですけども、お上手だけどもどっかこう素朴な感じというかね、素朴な少女の歌声というかね、まあ桜田淳子さんのまあ曲によってはこう歌い回しが結構がっつり違うなって感じる部分があるんですけども、こういうアイドルしたような、まさにこういうなんか女の子らしい楽曲っていうのは非常にこう素朴な少女というものがもう歌の中で演じきられてるのかなって僕は結構思って、歌声なんかも非常に魅力的ですよね。で続いてリップスティック、これねすごい大好きなんです僕ね。78年のこれは23枚目のシングルということで、まあ、さっきまでねこうアイドルっぽい楽曲っていうかね、割とこうキャピキャピしたエネルギッシュな楽曲をお届けしてきましたけど、このリップスティックはどちらかというとですね、ダークサイドというかね、そういった世界観がある、ちょっと危険な香りがするというかね、ちょっと悲しみとか憂いとか哀愁、そんなものが帯びてる楽曲かなと思います。最初のねこう静かなところのからね、ルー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 からですね、入ってこう盛り上がっていくっていうこの流れがいいですよね。歌もこれ結構難しいなって思ったりするんですけど、ですね堤恭平さん作曲でございまして、僕その堤恭平さんのトリビュートライブ今年行った時にですね、これもね聞きましたけどもね、桜田淳子さんではなかったんですけどね、もちろんで、まあ一応これ作詞が松本隆さんという方でございます。なかなか桜田淳子さんと松本隆さんってイメージそんなに湧かないんですけどもね、まあさすが松本隆さんの楽曲、作詞力だなと思っていてですね、非常にこう物語とか情景が浮かんでくるわけですよね。歌詞の中にですね、あの山手線という形でですね、歌詞が出てきます。それを山手線というふうに言ってます。1971年からその山手線という名前にね変わったらしくて、その前の呼び名っていうね、それが山手線ということなんですけども、これ78年だからとっくにもう山手線というふうに名前になってるのに、あえて山手線というね、まあそのメロディーに合う言葉なのかもしれないですけど、松本隆さんのそういった言葉のこう面白さ、チョイス、それがね楽しいなと思いますけどもね。おせっかいな噂聞いた3日前、付き合ってる女が他にいるよって昨日電話した時、遮る声、あなたはいないと
と冷たい返事に私青ざめましたみたいなね、すごいちょっとこう悲しいね、世界観なんかも魅力かなと思います。で続いて幸せ芝居でございます。これもね大好き、これは77年の、21枚目のシングルということで、これもちょっとねダークサイドで悲しいというかね、中島みゆきさんです。これもね初めて中島みゆきさんが担当した、楽曲になるのかなという感じですけども、まあ、本当これこそまさにね横浜のさっきの歌も良かったんですけども、どちらかというとこの楽曲が中島みゆき感が満載というか ね中島みゆきさんの世界観がどっぷりあるんだけども、その世界観に負けずとね桜田淳子さんのこう歌の世界観に入って歌うっていう、この演技力が最も楽しめる楽曲って僕はこれだと思うんですよね。桜田淳子さんのこうなりきる力みたいなね、そういったところが楽しめるのが結構この楽曲かなと思いますね。あの感想のこうギターソロとか、まあ、それこそこう音楽性もそうなんですけども、そういったところがちょっとこうなんか消極的にこうつまびく感じなんですよね、うん、ギターとかも。でそれと同じようになんか桜田淳子さんもこうボソボソとこうつぶやくような、うん、そういうなんか女の切なさ哀愁なんかが表現されてる楽曲かなというふうに思ったりします。人がいます恋人がいますとかね、その歌詞有名ですけどね。でサンタモニカの風、これも名曲ですね。79年に発売された26枚目のシングルということでございまして、これも阿久悠さんがね、作詞でございます。でこれは萩田光雄さんという方が作曲しております。来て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 カンサンタモニカっていうね、有名なね、これすごい覚えやすい楽曲なのかなというふうに思いますけども、 CM ソングなんかでも起用されておりましてですね、紅白なんかにも出ております。まあ、よくこのアイドルってね、聖子ちゃん、だったらマイアミ、午前5時とか、アキナちゃんだったらミヤモーレとか、ね、なんか桃江ちゃんだったらまあシャニクサイなのかな、わかんないけど、こうなんか異国情緒あふれる楽曲っていうのが、やっぱアイドルって一曲は必ずどっかしらあるなっていうのは思ってて、まさに桜田淳子さんのそういった、異国情緒感あふれる楽曲というと、まあ、これが僕はパッと思い浮かんだという感じですね。もう本当にこう最初のギターのカッティングとかがねかっこいい、楽曲になっております。で続いて私の青い鳥、これもね、すごい僕大好きで、さっきね紹介しました。これでですねリコッタ大賞が表彰された楽曲ですけども、3枚目のシングルですね。まあ、初期のやっぱり、桜田淳子さんの曲の中では結構、まあ、代表曲でもあり、すごく僕も好きな楽曲なんですけども、福優さんとさっき言いましたけど中村大さん、この方がね、作曲しておりますけども、これもね大好きなんですよね。まあその有名なところがね、クッククックっていうね、クッククック鳥の鳴き声の歌詞が入るっていうね。もともとねこれですね、最初ねそのクッククックってところがランララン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 みたいな、そういうものだったらしいんですけども、青い鳥の鳴き方はクッククックだろうみたいなのを作曲家の中村さんがですね、言ってですね、阿久悠さんに何も言わずに書き換えてね、それがそのまま採用されてしまうというか、ね、確かにこのでもクッククックってなかなか擬音語というかね、そういう今までの楽曲でないですよね。ランラランとかよくあるけれども、このクッククックってねなかなかない、そういったこう面白いですね歌い回し。まあこの歌自体も本当に素朴な、それこそ少女の、桜田淳子さんが味わえるかなと思います。そして続いて気まぐれヴィーナス、これ一番僕好きかもしれないですね、一番桜田淳子さんの中では、19枚目のシングルということで77年ですね、これは本当に僕はこう癖になっちゃいますね。これちょっとなんか、なんかなんていうのかな、病みつきになる曲って感じで、最初のこうギターのデレレレッテッテデレレレッテッテってところがなんかわかんないけど、これもうずっと頭の中でリフレインしてるというかね、そういう癖になっちゃう楽曲なんですよねこれ。ヴィーナスのとこね、すごいいいんです。これも阿久悠さんで森田浩一さんでございますけども、編曲なんかは船山元樹さんやってますけど、松田聖子さんがね、うん、後々、サンミュージックで同じになる、松田聖子さんがですね、そのなんかコンテストかなんかでこの楽曲をねカバーしたということでございます。まあこれはとにかく癖になるメロディーとかアレンジですね、もうこれはやばいなと思いますけども、一応阿久悠さんはですね、あの マリリン・モンローのですね I wanna be loved by you って楽曲ありますよね。 I wanna be loved by you っていうあのね有名なビールとかの CM でよく流れてるような、あれのこうねスキャットの部分ですよね、なんかリュービッドみたいな、そういうなんかあのブッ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 ブみたいな、そういうところをこうなんかイメージしたらしくて、なんかこの楽曲もねプペプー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 みたいな、なんかあるじゃないですか。なんかそういうのがこうねなんか背景としてあるらしいんですよね。そして最後は夏にご用心、これもですね夏に聴きたい70年代の楽曲という僕の動画で紹介しました桜田淳子さんの15枚目のシングルでございます。 NHK 紅白の、バックコーラスで岩崎宏美さんと千秋直美さんと由紀さおりさんが、ね、バックコーラス務めるってどんなメンバーでって感じですけども、まあ、非常にこの楽曲
曲もね、夏に聴きたい楽曲でもあるしね、歌詞もすごいいいですよね。まさにこうなんかこうお茶目な少女の感じ、夏にはご用心とか言いながら、やっぱりこうあなたに求められたいみたいな、そういうなんかね面白いが、なんかすごいこう世界観に楽しめるような楽曲ですね。これも阿久悠さんと森田浩一さんでございます。はい、ということで今回はですね、おすすめ曲10曲と桜田淳子さんの、まあ、キャリアについてお話しさせていただきましたので、ぜひ皆さんも桜田淳子さん聞いてみてください。ということで今回は以上になります。ありがとうございました。